私あの関西大阪の人間なんですけども、はい、あのスノーボードを始めた時にね、はい、あの立つことすらやっぱままならず、あの見ず知らずのお兄ちゃんからリフトの上から笑われたんですよ、こけてるところをね。で大阪の人間で笑い取るのは好きなんですけども、笑われるのってすごい屈辱なんですよ。ほんなら笑かしてやろうやないかって間違えた方向に頑張るとこんなのあるんです、だからスノーボード始めて3日目でガンダムデビューしました。みんな笑ってもらえれば、笑顔になってもらえればいいなと思いますね。あ、かっこいい。オッケー。どっち見る？